許さない、許さない、この世の全てを許しはしない。それではダメなんだ、三成。憎しみではダメなんだ。待て三成、侵入者がそこに来た。我は困った。これ以上主の勝手は好かぬゆえ、手前が全てを間に合わせましょう。我が君に明るき明日を捧げんがため。引き返せ、それが主のためになろう。我もたまには良いことを言う。立花様はな、雑念とは無縁のお方なのだ。戦火を広げる西軍なんかに負けてたまるか。ダビー様は言いました、真実はいつも一つ六つだ。ようやくだ、ようやく貴様を切り刻める。民のため、天下のため、決着をつける。ありがとう。導きに縫われしイザナミの僕の連中に秀吉様の意志を見せてやる。教えてくれ、お前の強さの源は何だ。我と三成と、もう一つ我が語ってやる。手前、立花宗茂と申します。お見知りおき。皆の者、開けた地に踏み込むのだ。突撃だ、大将に見せてやろうぜ。通じ合うまでやり合おう。ありがとう。それでいいな。ああ、帰ったら布団取り込まんと。覚えておけ、この代償は高くつく。並べ、進め。誇り高き者の二つよ。首を回せろ、天へと落ちてゆけ。これこそが徳川軍たるゆえんだ。絶対に勝とうぜ。ありがとう。負けたら先はねえ。つまり、お前はもう覚えていないだろう。明日はお前、豊臣の旗にいたころ。黙れ、貴様を中陸すれば全て帳消しだ。一武将としてここに立つ、それは誉れです。来るがよい、必ずや生きて帰る。骨肉の争いほど虚しいものもありません。不愉快だ。貴様のラツワンが気に障る。稲光に目を焼かれませぬようお気をつける。やれ、腰が抜けた。腰がなければおころりよ。行くぞ、指示を聞き逃すなよ。復讐を遂げるためなら、この身がどうなろうと叶うものか。良いとは言わんが、悪くはなし。忠義ならば、下元の誰にも劣らぬ。よくやった、その思いを無駄にはしない。憎しみも憤りも、たった一つの絆が癒す。その力が、天下をまとめるんだ。癒する。貴様、
死に何か言えたきりか！威勢なき世の中、ひたすらにそれが欲しい。仕掛けたは主よ。ありがとう。じわり後悔するがよい。私の研究によるザビー教では戦など二の次三の次。行部は貴様を侮るなと言った。加減はしない。ありがとう。やつめ何人分の不幸を降らすつもりだ。3、2、1、かかれ！ありがとう。遅いわ。ここはすでに我が陣よ。これは方策を変えねばなりません。ザビー教に入って方向先をやめました。一休みしたいけど今はそうもいかないよね。運を祈る。いざ進撃。ダビー様は言いました。真実はいつも5つ6つ目。空にも開いた。いや、開いた。いつなり様に続け。我ら長将豊臣なり。され来たぞ。望む通りの顔を見せ。響きにぬわれしいざなみの無情よ無情。これを無情と言わずに何と言う。たたりを沈めん雷霧よ。悔やめ。死に飛び込んだのは貴様の方だ。家康様こそ明日に光をもたらすお方。我にも譲れぬものはある。そう疑うな。みんなに縁でほしいから、わしも笑うんだ。体中をうなぎが這い回る。武士も分かれ。わしが大怪我したら僕も心配してくれるかな。三成様の憎しみは等しく我らのものぞ。今日の淀みを知りたい。我さえも知らぬ。私の羽はもう二度と元には戻らない。蝶の群れが俺の魂を運びに来る。ありがとう。いかに翼を広げようか、かいくぐる道は。強そうな人だな。よし、本気で行こう。ザビー橋に入って水回りが綺麗です。俺を置いてけ。どうかせ。共に太平を支えてくれると誓ったろ。不愉快な綺麗事に染まった貴様が尺に触る。ならぬ。この道だけは。ありがたく。よせ、やめろ。もう空爆は欲しくない。あれは豊臣ではない。文字通りの強軍よ。
を止まれ。無人の天下など寂しいだろう。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうする。12回、痛かったら右手を上げて。弱いてみせる。人を、絆を、優しさを。これでどげんね。我らは東軍、民の幸を照らす者なり。表明する。私の青がこぼれ、貴様の赤が吹き上がる。我らは西軍、豊臣の意志を継ぐ者なり。こうして暴れてると奥にでもなった気分。腹を割って向き合おう。絆を告げる者としてこの絆に挑む。家康、家康、家康。わしは死なん。わしを信じてくれた全ての者のために。偽善の色によがり狂うだ。貴様のそれがこの世で一番腹立たしい。そうだ、抗ってみせろ。私を切り倒してみせろ。雨は嫌いだ。血のつく雨だと思ってんだ。さらばだ三成、かつての友よ。消えろ家康、現実の仇。秀吉様、まだ許可を得ていないのか。みんなの足があればこそここまで来れた。ごめんの、願わくば導いてくれ。穏やかな夜。右に宿すは貫く心。
今日も一日頑張ったな。左に宿すは尽くす魂。こんな疲れた日にはやっぱり。お風呂に入ってゆっくり休もう。あ、いえ、その、何かの間違いです。